2021年10月23日，这是大概今天的读果信息。请问你喜欢开车吗？如果你想让你自己的宝贝车子开得非常快的话，有什么地方可以这么开？有没有地方你不需担心超速发光的？在读果有，读果的高速公路上没有限速，但有一种观点认为应该有一个速度限制。就到几天前，就还是一个热门话题。这就是我今天要谈的内容，请你看看。アウトバーン、速度制限しない。アウトバーンは文字通りの意味は高速道路とか自動車道という意味ですが、ドイツの高速道路のアウトバーンは速度制限のない世界でも珍しい高速道路として有名です。たくさんの人がこの道路で超高速で車を走らせるためだけにドイツに来ます。実際には速度無制限区間と速度制限区間があります。危険な箇所や工事現場、街の近くではスピード制限が設けられていますし、車のタイプによる制限もあります。普通乗用車でもトレーラーを牽引している場合には制限速度が適用され、大型トラックは時速80キロ、バスは多くの場合時速100キロが上限速度です。それ以外の車の速度無制限区間内での推奨速度は時速130キロとされています。近年では速度制限区間が多くなっており、2017年の報告書によると、2015年のアウトバーン路線の約 70% が速度制限のないゾーンでした。ちなみに、速度制限のあるなしにかかわらず、通行料金はかかりません。高速道路は全国どこでも無料です。先週10月15日、連立政権を作るべく交渉中の3つの政党が、高速道路に一般的な速度制限を課す案を除外したと発表しました。もともと緑の党はマニフェストで、すべての無制限区間の速度を時速130キロに制限するとしていました。が、今回他の交渉を有利に運ぶため、この約束を果たすことを諦めたと話しています。黄色の自由民主党は、速度制限の導入に常に反対してきました。今回の選挙のウィナー、赤の SPD 社会民主党は、以前はいずれ速度規制を導入したいとしていましたが、現在は立場を変えたようです。党首のオラフ・ショルツ氏は BMW を運転していますが、彼が速度規制を導入したくなかったのではないかという憶測が広がっています。ではなぜ速度制限の導入の是非についてがこのように国民と政治の関心事になっているのでしょうか。最近のある世論調査では 64% のドイツ人が速度制限の導入に賛成していることが分かりました。運動家は速度制限が事故を減らすのに役立つと主張しています。これに対し反対派は、事故が多いのは田舎道でアウトバーンで起きているのは全体の事故の 10% に過ぎないことを指摘しています。外国の高速道路事故の件数と比べてもアウトバーンでの事故は少ないことがわかります。また、アウトバーンはとても安全に設計されており、道路の厚みは普通の高速道路の2倍あり、高速で車が移動するときの重さにも十分耐えられるとされています。環境活動家は CO2 の排出量削減のために速度規制を導入するべきだと主張しています。環境保護庁の調査によると、時速130キロの制限導入で毎年190万トンの炭素排出を減らすことができ、時速 100キロに抑えると年間540万トンの削減が可能になります。電気自動車が主流になると CO2 の削減はさらに減ります。自動運転が広まれば、運転速度は自然に下がってくることも予想されます。ということは、アウトバーンに速度制限がないことは、安全面では問題はないが、環境を考えると速度規制はあった方がいい
ということになります。自動車と安全性、環境という問題では、ヨーロッパ各国の都市部で速度規制が進んでいます。新しいところでは、パリが街のほとんどのエリアで速度上限を時速30キロとしました。ドイツでもベルリン、ハンブルグ、ブレーメン、ミュンヘンなどで同様の規制を行っています。また、ベルリンでは緊急車両と特別許可された以外の車が街に乗り入れないようにしようという運動も始まっています。そのような取り組みはノルウェーのオスロなどすでに数年前に実現化しているところもあります。ベルリンのカーフリー運動は今5000人の署名が集まったところです。実現まで行くでしょうか。ニュースは以上です。動画の説明欄に関連記事のリンクを貼り付けました。興味のある方はご覧ください。ではおまけです。ドイツにゆかりのある音楽とドイツにゆかりのある人の名言を紹介します。音楽は今日もベートーベンです。曲は弦楽四重奏曲第15番異端調の第1楽章の初めのところです。僕はクラシックはちょっとねと言わず、すごくかっこいいので1分ぐらい静かにして聴いてください。はい、ちなみに今日の動画の最初に聞こえているのは同じ曲の第4楽章の冒頭部分です。ベートーベン、しびれますね。名言はこちらもまたゲーテでファウストから。時を止まれ、お前は美しい。今日はこれで終わりです。皆さんお元気で。Bis zum nächsten Mal. Tschüss.